どうも皆さんこんにちは。ちょっとね、トミックスでまたエラーが出たみたいです。それのご案内とちょっとね、したいかなと思います。9月に出荷されました、製品番号 9184EF65 2000番台の、貨物機ですかね。貨物更新車 B。一応台車の彫りが間違ってたみたいです。取り付け済み台車の形状に間違いあることが判明いたしました。お客様に関係確認ご迷惑をして深くお詫び申し上げます。で、一応取り付け済み台車の形状に間違い、ちょっとどこがね、間違ってるかわかんないですけど、一応台車の、彫刻の切り欠きが外側なのがね、本当は、間違って、本当は内側なのがね、間違って外側になっちゃったみたいです。これはね、モーターの台車かどうかちょっとわかんないんでね、ご注意ください。トレーラーなのか、ちょっとモーターなのかわかんないんでね。一応ね、こちらの、購入した方はね、こちらの専用メールフォームからね、連絡すれば、なんか部品もね、届くみたいなんで。まあ、これに関しては俺一回山手線かな、山手線か総武線の、あの、E231系の時ね、まあ、一回使ったことあるんですけど、まあ、俺今回これはね、買ってないんで飛ばしますけど。で、一応、交換が難しい方は一応、一応その、なんだっけ、栃木県のね、こちら、栃木県の下塚郡、おもちゃの町ってところに送ればね、大丈夫みたいです。まあ、多分トミックスにしては久々のでかいエラーっすかね。つい最近ですとトミックスが、なんだっけな、なんかディーゼルカーかなんかのセットのエラーがあったっていう案内が出てたの、ホームページに。どれだっけな。これですね、道南エサルビ鉄道の説明書についてのお詫び。で、EF64 の相当連結器 HO のお詫びと訂正。まあ、ちょこっとね、各ちっちゃいメーカーに、なにこれ。国鉄貨車のもなんかあるんだ。国鉄客車、那覇府10型。テールライト基板に誤りか。あらら。まあ、ちょっとトミックスね、去年あたりからちょっと些細なミスがね、多いかなっていう感じはね、俺個人的にはします。まあ、トワイライトエクスプレスの付属品がなかったりね、まあ、総武線だったり山手線のね、付属品がなかったり、ちょっとたるんでんすかね、あのメーカー。まあ、次行きましょうかね。あれ、閉じちゃった。で、ちょっとね、で、マイクロエースの方もね、爆弾みたいになっちゃいました。今月出荷予定だったのが、だいぶパーになっております。今月出荷されるのが10月18日水曜日に、問屋着火予定で、A の248小田急2400型、急塗装台車振り替え試験4両、相鉄新6000、96000の零解8両セットと、北総の9100型二次車新派8両セットのみがね、たった3セットのみの出荷みたいです、今月は。ちょっとね、俺爆弾になりましたね、これ。一応前回案内した東武2セットで、小田急の新塗装で、四国8000系の、法典車両2セット、で、ワム3セット、南海めでたい電車、D52 2種、キハ481種、都営新宿線2種、HO に関しましては、完全に繰り下げという案内がね、出ちゃっておりますんで。なぜ都営新宿線がここに来て繰り下げになったのか。まあ、つい最近出たイベントでもね、そんなに、あの、前面のライトにね、問題があるわけではなかったんでね。まあ、ちょっと微妙なボーダーラインですかね、これ。うん、多分。で、一応トミックスのからもね、新しいなんか鉄コレの製品化と出てます。まあ、京急の1809編成と、西武鉄道にあれですね、カールとかのラッピングが入った、広島電鉄のもありますね。で、一応グリーンマックスから出荷が、10月19日、マイクロレースの1日遅れた木曜日に問屋着で、東洋高速線、やっと出ましたね。一応俺これ予約してるんで、助かりました。まあ、東洋高速に関してはマイクロレースの1000型1本所有と、メトロの5000系の東西線1本、で、07系の東西線1本所有してるんでね。まあこれで東西線系列がちょっと増えたかなと思います。まあ東横高速中野までしか来れないんでね。まあ一回中野駅久々行ってみましょうかね。1年半ぶりぐらいに。ずいぶん前に行ったな。いつだっけ俺が行ったの。なんかそう、あの山手線が一番最初がなんか黄色くなったって話題になった時に一回だけ中野に行った覚えがあるな、俺。確か行ったな。
で、10月25日はあれですね、エコノミーキットのみの再生産ですね。西武101系4両の、基本と2両増結。で、101系4両に中間車2両セット、国鉄157系黒157と、クモハモハのセット、仕様変更版。まあ多分仕様変更版でステッカーがなくなりましたよっていう感じですかね。で、トミックスから、19F コンテナ、3個入りロゴ付きと、19B コンテナのリニューアル3個入り、V19C コンテナが出るみたいです。パワーパック TCS パワーユニット NDU101L って何ですかね。俺持ってるかなそれ。N の NDU101 の CL 持ってたっけなこんなの。あー、あれか。加速三段、減速三段のワンハンドルのパワーユニットか。初記載で再生産も出るんだ。早っ。で、車両ケースが、6両用と7両用。で、密連型電力カップラー、6個入りですね。あの、プラスチックケースに入った、0336。まあ、普通の、ハイグレード商品でも使われたやつが再生産と、室内照明ユニットが出ると。下各商品に関しまして、発売では変化できます。ご迷惑おかけいたしました。よろしくお願いします。製品番号 5517 TS パワーユニット NDU101CL 出ますと。ほうほう。まあ、ちょっとあのね、ワンハンドルのユニット、まあ、加速三段、減速三段、プラス非常ブレーキなんでね、まあ、ちょっと扱いづらいっていう問題点があるんですよね。加藤製とかになっちゃうと。まあ、だから俺は今普通にもう加藤の、パワーユニット S 使ってるんでね。まあ、あとは今月、加藤から桃太郎のセットが出るんでね、それでちょっと新しいパワーユニット見ようかなと思います。加藤から10月17日工場出荷予定だけど、浅間がなんか事故ったんだ。一応10月17日工場出荷予定に、型ジョイナーとユニジョイナーの茶色が各出ると。再生産キハ181系7両セットに、単品キハ181、モーター車のキハ180とトレーラー車のキハ182、グリーン車のキロ180が出ます。10月中旬発売というの E21K、E2K アサンマは、10-377-378 は、初版の事情に出荷納期が、変更されました。誠に申し訳ございませんと、11月以降か。で、一応ね、今月下旬には、一応スーパーレールカーゴと、薄い峠シリーズに踊り子。で、これですね、貨物列車セット。このね、スターターセットのパワーパックが今回は新しくなるんでね。これちょっといいですかね。で、あと俺予約してるのは山手線になります。アサンマが11月になったんですね。まあ、浅間はトミックス製の古いの1本持ってるんで、まあ、俺関係ないんでいいかなと思います。で、11月にカシオペア予約してるぐらいしかなと、加藤製品は。で、これトミックス新製品じゃんか。まあ、トミックスのね、この台車の彫りのね、エラーに関してはもう仕方がないんでね、10月以降の対応になるっていうふうに書いてあったっけ。発送は11月以降か。部品の発送につきましては11月上旬。今日が12日なんで、まあ今から確かに製造したら、3週間後がだいたい11月2日なんで、まあしょうがないっすね。まあ今後このようなね、ことがないように気をつけてほしいっすね。過去にあれか、EF651000 番台の、なんだっけな、西日本色だか東日本色だかの貫通扉の塗り分けも間違えたってことが、ここ1、2年であったはずなんでね。まあちょっとたるんでるんですかね、トミックスに関してはそういうところ。で、問題はマイクレースですね。出荷予定がだいぶ狂ったぞ。これ、俺も困る。個人的にあの、都営1万キロに予約しちゃってるんで、これに関してはね、ちょっと爆弾っすね、本当に。あと俺、マイクレース何予約しちゃってるの？カシオペアで、グリーンマックスがこれが10月19日か、メモっとこう。これが10月19日ちょっと。で、マイクロ S の投影が、10月から11月。で、トミックスから11月に209系で、横浜市地下鉄12月で、KO が12月。で、これ何予期するっけ？トミックスのあれか、103系か。
産系の常磐線が予約してて、あとは、E1 系 MAX とコキか。コキ106だっけな、確か。106だよな。これを予約してて、あとが慶応のデア、これもどうなるかわかんねえな、最悪。で、あとは、グリーンマックスからあれですね、西武と京急予約したの。グリーンマックスはね、でかい何かトラブルが起きない限りは、そんなに遅延することはないんでね。まあ、まだいいところですけど。これが18年の3月か。まあ、ちょっとね、マイクロエースに関してはどうなることかな。まあ、確か、慶応のデアも18年2月頃のね、発売予定で出てたんでね。で、MAX とか古希が18年の1月以降か。まあ、そんなにパンコでも12月重なったらこれ結構きついですよ、11月か。常磐線も1月か、来年の。となるとちょっと新宿のイベントきついな。あ、でも横浜市営地下鉄がちょっとどうなるかわかんないんでね、ちょっとマイクロエースの、出荷予定で確認しましょうかね。間違えた、加藤しちゃった。マイクロエースの出荷予定の確認でいきましょうかね。一応、都営新宿線が、11月に繰り下げ。確か都営新宿線で当初11月って案内出てなかったっけ？すごくこういうものを出してるかわかんないんですけど、ちょっとくしゃくしゃでね、申し訳ないんですけど、ポスターが1個だけ見つかりました。北総と都営と同時期にね、都営の予約一緒に行ってたみたいです。この時あれか、一気に8種類も予約開始したんだ。それで先月3種類か。そりゃパンクもするわ、こんなに予約してたら。まあ一応ね、今回、北総だけ出てね、都営2種と、浅草線のみね、遅延してるんで、まあちょっとどうなるかなって感じですかね、個人的に。よいしょ。落ちるなよ、落ちるなよ、落ちるなよ。そして、これですかね、マイグレースの出荷定評。それでも結構遅れてるみたいですね。東武線が、結局11月なんで3ヶ月遅延。小田急が、台車振り替えのみ、3ヶ月遅延で、新都庁が4ヶ月遅延。特急潮風が2ヶ月遅延。相鉄が、2ヶ月、1ヶ月遅延。ワンマン8万が、5ヶ月遅延。で、北総が一応、1ヶ月繰り上がりか。一応今月なんでね。で、南海が、4ヶ月遅延。で、D52 が5ヶ月遅延。キハ48、キラキラ道の駅が7ヶ月遅延。で、都営に関しては1ヶ月、1ヶ月繰り上げ。だから俺はこういう予定表でね、下手な繰り上げしない方がいいっつったんだよ、前回。どうせ繰り下がるんだから。マジで本当にそうなっちゃってる。どう考えたってね、あれか。確かあれだよ、10月が、あ、違う、9月が発売なかったんだよ、一製品も。どう考えて、その分全部ずれ込むなら無理なんだって、こんなに出荷するのは。で、11月が一応、東武350が3ヶ月遅延。都営が一応定刻予定、神戸が予定予定で、大江戸線が、一応、まあ発売当初1月、11月だから、これも一回バカみたいに繰り上げした結果ね、すいません、戻します、つってアホな事例でしょうね。多分11月に都営とか一気に重なるんですかね。そうなると11月に俺が予約してるのが、一応トミックスのは209系だけなんだ。あとは横浜市営地下鉄がどうなるかですね。
岡本秀一が確か1万社に追いやられたよな。一応発売当初2017年4月。少なく見積もって半年支援してるんでね、もう。早よ発売せいって感じですかね。あとはグリーンマックスが一応 KO があるんで、まあそんなにかかんないんでね。まだ1月2月とどうなるかってね。まあでもちょっとこのね、10月は、山手線の隅っこ暮らしもあるんで、まあちょっとね、都営の遅延に関しては、まあありがたい許容範囲内でありますけど、まあ他のね、買う方からしたら、いい加減にしてくれると思うんじゃないですかね。もう山陽電鉄なんかこれ下手すりゃもう10ヶ月遅れてるんだよね、12月予定だと。確か1年近く遅れてるやつ過去にあったよね。あ、これですね、117系なんかも1年近いんでね。E10 型ももう1年遅れてるし。いっそマイクロエースもね、新製品の発表しなきゃいいんですよ。もう最悪自転車操業になりかけてんだから、今現在。ちょっときついんじゃないですかね、今こんなにパンクしてると。いつだっけな、一番最初にマイクロエースが事故ったの。確か去年だか一昨年近くからなんかマイクロエースの出荷がボコボコ遅れ始めてね。まあ、それまでは案外遅れてるってイメージなかったんですけど、結局それで2ヶ月か連続で、ちょっと遅れ始めたらね、噂で倒産するんじゃねえかなんて噂出たら、結局なんか中国の方でなんかあったってことになって。結局そのなんだろう、まあ、鉄コレとかもね、トミックスは、トミックスいいのか、まあ、宝トミー？あ、トミテックか。トミテック中国製にしてるんでね。まあ、確かに今その国内にね、企業を持って帰ろうとしても、まあ、土地がなかったりして大変なのはわかるんですけどね。まあ、確かに日本だと今人件費高いんでね。まあ、最低賃金もまた2、30円か全国的に値上がったみたいなんでね。まあでも、俺は正直その、なんだろう、人件費とかね、そういう、もろもろケチって、まあ、輸送費が高いこと考えて、クオリティが低くなるならね、そこはちょっとまあ、値段値上がってもいいんでね、クオリティが上がれば、俺はね、個人的にいいかなと思います、正直。まあ、つっても、国内生産品でトミックス事故ってるんで、もうその辺に関してはもう、グーの音も出ないと思いますけどね。まあでも今回このワマ8万に関しては試作品が出た時なんかね、側面のドアが開くみたいなんでね。俺が持ってるでいうカートリンみたいな感じで。まあちょっと期待はしてたんですけど、もう5ヶ月遅延になっちゃってるんでね。まあ倒産しないことを願いますけど、危ねえだろうな、最悪は。今まで過去にこんな半年も遅延したメーカーねえだろうな、例外。俺、多分。ここ3年間ぐらいずーっともう契約してきてるけど。本来なら北総なんかもね、こんなの繰り上げるんじゃなくて、遅れてるやつどうにかせればいいんですよね。正直なんかかわいそう、東武とか小田急。3ヶ月か。で、特急が2ヶ月か、ほんとに。でも試作品が出てたんでね、ワムとか遅れねえかなと思ったんだけどな、東映新宿線に関しても。どうなるのかな、ほんとに。とりあえずね、また、模型等の方ね、出荷等出ましたら、またね、順次案内していきますんでね、ぜひご視聴ください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。